この忍びは俺を殺そうとした。何もしてないのに。もしかして楽しようとしてるだけじゃないのか。許せサスケ、急な呼び出しだ。3日後、一族の会合があることは知っているな。内派一族、木の葉に革命を起こす決意です。知らぬ者を襲い憎しむ愚かしきこと。やめろイタチ。